浅川は、長野県内を流れる信濃川水系の一級河川。浅川の名は、上流部で、水が少なく古くは、浅川らと呼ばれていたことに関係するという。北進五竹の一つ、飯綱山に源を発する上浅川は、長野市、中曽根付近で、北浅川と名を変え、浅川ループラインほぼに沿って下っていく。田中康夫元長野県知事の、 雑ダム宣言で注目を集めた浅川ダムは、この北浅川の同志浅川一ノ瀬地席にある。南浅川は、同市門沢の都学市バードライン付近から地月山、城山の北側を経て、同市新興寺の新興寺、ループ橋付近で、北浅川と合流し、浅川として南東へ流れていく。ここまで谷間を流れてきたが、 同市上松五丁目あたりで、戦場地が開けてきて、両岸には、断田、吉田、稲田といった、四北部の一大住宅地が広がる。この付近は古くは、天井川であり、稲作が盛んであったものの幾度となく、水害に遭ってきた地域であったが、近年の河川改修によって、断田より、下流の天井川が解消され、市街地にほど近い住宅地として発展した。 戦場地先端付近の道志稲田4丁目では、品野鉄道北品の線と交わるが、この場所も、天井側の時代には、線路が川の下をくぐっていた。北品の線を過ぎると、道志府地区で南東から北東へ、流れの向きを変える。古くはそのまま東へ流れて、長沼付近で千曲川に注いでいたものを、佐久間氏が長沼城を守るためにせがえをしたという。 道志上駒沢の中央強化で新田川を、道志毛駒沢の落合強化で駒沢川を合わせ、北部工業団地を過ぎると北に向きを変える。北陸新幹線の高架をくぐると、旧都与野町に入り、田子川、熊取川を合わせて、再び北東に流れを変える。この周辺は、リンゴの栽培が盛んで、東側に並行する国道18号は、アップルラインと呼ばれている。 長野新幹線車両センターの北を流れ、大道強化で三年沢川を合わせて、豊野町中心部の南側を流れる。その先同士豊野町浅野は、標高327.4メートルという市内、最低所であり、周辺の赤沼、長沼地区も含めて、長年水害に悩まされている。浅川新橋を過ぎると、 神高い群ブセ町に入るが、すぐに鳥居川と共に千曲川に合流する。長野県長野市上高井郡オブセ町水害については、数が多いため、原則浸水面積20ヘクタール以上か、浸水家屋100個以上のものを挙げた。下流より記載。下流より記載。ありがとうございます。